んこが枝豆いんげんいっぱいいんげんあずきイエイイエイ電気なくなる。めっちゃすごい。あ、電池がなくなるにゃ。まるじゃん。餌あるかい。玉ねぎつながってる。どん兵衛だ。どん兵衛さん。肉真ん中。スイカの肉。肉追加しとく。あ、落ちちゃった。豪華すき焼き。味かな。見えない。とりあえず美味しいお肉。とりあえず美味しいお肉。おお、美味しい。玉ねぎ硬そう。ごっちゃさいながら。うんこか。なんもない。触りたい。触りたい。あ。
もちゃん臭いって。今、手術を受けつのでね、理事長選の3日後果たしてうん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 。では、お前にも私の主治医として同行してもらおうか。あ、人参できてた。熱帯が多いって言われるよね。それこそ山本さんがね、熱が大きいよ。じゃあ。遊んでくれないの。あら。何よ。お、割り箸折ってた。伸びるとこ取りたいのによ。うん。ああ、折れちゃった。
ナスナスおーふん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 あ、豆飛んでった。もう出過ぎた。なんかビールいっぱい買ってきた。なんか臭いよ。なんか臭いよね。あ、開いてる。ゴーちゃん来る。あ、電気つけてくれてない。音電気つけて。音電気つけて。まるちゃんは。あ。花火でビビったで、ビビったのじゃ。
赤がかゆい。全然分かってない。